い、国道17号線、深谷警察署入り口、ここから、ご案内をしてまいりたいと思います。はい、皆様こんにちは。便利やハッピーの方の口です。8月10日水曜日お昼の時間ですね。12時29分でございます。はい、深谷市役所庁舎前を通り過ぎまして、ちょっとこの後旧川本町、川本方面に、行くところでありますので、ちょっと中央陸橋ですね、中央通りを通って、川本方面に進んでまいりたいと思います。はい、右側深谷駅になります。午前中の朝方のうっすらと白くかかっていた雲は、なくなりましたかね。結構青空となっております。現在深谷市36度でございます。はい、丸源ラーメンさん、お昼時でたくさんお客様入っております。少々1ヶ月近くのブランクありますので、お話が滞ってしまうかもしれないですけれども、朝方の1本目に続きましても取れる気持ちがちょっと、上向いておりますので、取れる時にたくさん取っておこうかなと思っております。はい、先ほどの籠原地区に続きまして、今度は深谷市街ですね、深谷駅周辺ということで、国道17号から、左右の、銚子公園入り口、この交差点中央通りを通って、上野台の方ですかね、抜けてまいります。緑が丘、桜が丘、上野台、上芝町西地区ですかね。非常にやはり、風は少し吹いてるんですけど、ちょっと倉庫の中だと風が、扇風機はつけてるんですけど、倉庫内の温度計も、40度近い気温を指しております。回収してきたお荷物を下ろして、今度は処分先へ向かうところでありますので、その荷物を積むにも一汗かいたところでございます。真南に向かって走っております。今の時期は本当に真上から日差しが照りつけておりますので、カメラに日差しはそんなに入り込んでくることはないと思うんですけれども、方角的には南に向かって中央陸橋を渡ってまいります。今日はちょっとまだおせんべい1枚くらいしか食べてないですね。あとトマトジュース、それぐらいですかね。まだまだそんなにすごいお腹空いてるっていうことですので、なんていうんでしょうかね、低燃費っていうんでしょうか。そんなくだらない冗談もあんまり言いたくないんですよね。あんまり冗談も口にできるような心情ではない。ここのところずっとブルーな気持ちがついております。はい、緑が丘交差点過ぎまして、前方に見えるのがダイヤパレスビッグウィングですね。はい、桜が丘ですね。ミニストップさんあんまり数がないんで、ここは貴重なミニストップさんですね。はい、深谷地区の
ご案内、高崎線過ぎまし、渡りまして、中央陸橋の高崎線の陸橋を渡りまして、南側へと進んで川本方面へと向かっております。深谷嵐山線ですかね、県道でいうところの69号線、ということで左右南通りでございます。まあ別名っていうか通称南大通りというふうにも呼んでいる方もいるかと思います。地図上では南通りです。ちょっとその3時夕方ぐらいですね、雷のマークになってるんで、まあ、ちょっとした雷雨とか、ゲリラ雷雨っていうのがあるかもしれないですけれども、やはり普段ちょっと私も声を出さないっていうか、あまり話をしてない、スタッフともあんまりコミュニケーションも取ってないんですけど、まあ、これじゃいけないなとは思ってるんですが、やはり以前のしっかりした声が出てないなっていうのは自分自身でも分かりますね。まあ明日からがお盆休み入るところ多いか、まあもうお休みの人たちもたくさんいるかどうかですけど、まあ夏休みモードという感じが如実に感じられております。雰囲気がもうお休みモードでしょうか。まあこの暑さ慣れてしまえば、まあ、人間の慣れってすごいもんで、まあ、これが本当にまた40度を超えて、そういう日が連日続くとちょっとかなり違うと思うんですね。3度4度違うだけでだいぶ違ってきますね。はい、嵐山線なんで、まあ、この通りはずっと道なりに行けば嵐山の方に出るっていう検討になるんですけど、旧川本町方面に向かっております。右側ビッグタートルがあります。千元山ですね。まあ、千元山も間近に見るとそんなに面積ないのかなと思うんですけど、遠くから高いところから見ると相当な広さ面積ありますね、千元山も。まあ久々にちょっと散策をしてみたいなと思うところであるんですけれど、何十年ぶりかですかね。はい、地元深谷市のご案内でございました。この先上越新幹線の高架下を通ってまいります。人見地区になりますね。この左右のイチョウの木、かなり虫に食べられちゃってるんですかね。葉っぱかわいそうですね。ちょっと痛々しい限りです。はい、人見地区でございます。まあ取れる時に撮ってまいりたいと思いますので、細切れでこの後もちょっと別の場所を撮れたら撮ってまいりたいなと思います。はい、では上越新幹線高架下でのまでのご案内となりました。最後までご覧いただきまして誠にありがとうございます。失礼します。